はいどうも、福袋大好き沼田です。はい、今回はですね、おしゃれステーショナリーでおなじみスミスデルフォニックスデザインの福袋を開封していきたいと思います。ちなみに昨年も購入しましたので、そちらの動画もしよければ見てみてください。はい、ということで今回も紙袋の中にさらにビニール袋でね、入っておりました。まだ中身がわかりません。1つ目、はい、こちらはですね、マスクでした。はい、ナチュラルマスク。お値段なんと1408円。まあ、マスクとしては、まあ、いい値段ですけどもね。はい。まあ、ちょっと女性向きのデザインなので、ちょっと僕がつけるってことはあんまないかもしれないですけどね。はい。一発でね、かなりいいお値段引き当てましたね。はい。続いて、ポストカード。ポストカードも、おしゃれですが、僕は使いません。多分使いません。はい。続いてですね。こちら。ロルバーンですか?ロルバーンの、手帳というか、ノートというかね。はい。こういう感じで、もうちゃんと紙がついたやつですね。アクセサリーが後から付けられたり外せたりっていう感じのやつですかね。はい。そんな感じですか?お値段がなんと驚きの2970円。はい。一発でですね、この紙袋の、この福袋のね、お値段を超えてきました。これだけで元取れちゃうって感じですね。もうすでに元が取れてるという。欲しければの話ですね。欲しければの話。はい。続いて、こちらはミニメモパッドって感じですね。はい。まあちょっと中身がちょっと違うんですかね。方眼タイプとね、普通のノート型の感じと。250円、250円で、500円プラスで、550円って感じですね。はい。これは普通に嬉しいですね。うん。使う感じ。はい。続いて何でしょうかっていうことで、じゃじゃん。あー、なんだろうこれ。財布なんですか?カード入れなんですか?はい。お。お値段結構します。1430円。はい。1430円です。ああ、なるほどね。こうやってね、お札も入れられるってことはやっぱ財布タイプなんでしょうね。はい、ちょっと僕使わない感じですけど、ちょっと海行くときとか、軽めに持ちたいときはね、こういうのを使うんですかね。女性の方、ちょっとわかんないですけど。まあでもなんか、軽めのカード入れっていう感じでね、あってもいいかなって感じですね。はい、続いてこちらは、やっとちょっと男性向けな感じですね。これは嬉しいな。これは1540円で、ペンケースって感じですね。うん。これは嬉しいな。ペンも入れられるし、ちょっとしたカッター、ハサミとかも入れても大丈夫なのかな。そういう感じの、ちょっと、ね。おじゃれたオリーブ色が憎い感じですね。まあ、男性も女性もどちらもね、使いやすそうな色のデザインですね。はい、続いてこちらは、ザン。メモ帳なんですけど、これはなんか3冊色が違う感じですね。はい、よく見ると。紙もなんかね、なんか高級そうな紙を、ね、テカテカしてますね。うん、いい感じの。はい。ただびっくりしてるのは、こちらですね。お値段が2420円ということで、1冊800円 ?800 円すんだ。800円は出さないでしょうって感じですけど。2400円。これだけでも元が取れちゃう。欲しければの話ですよ。はい。はい、続いてこちら。ハンコ。ハンコ来ました。何ですか?これペットボトルと水って。どういう時に使うんですか?下の線何ですかね?これ。なんだろうこれ。地面なのか、マイナスなのか、ちょっとわかんないですけど、箸ではないしね。使い道がわかんないですけどね。ええ。まあなんか喉乾いた時に押せばいいんですかね。はい。続いてこちら多分消しゴムですね。はい。お値段100円プラス税、110円。こういうちっちゃいのね、出るとなんかほっとしますね。あ、こういうのもちゃんと入れてるんだっていう。はい、続いてね、こちらは、ペンですね。ボールペン2本入ってました。はい。デルフォニックス。
のボールペンがね、日本手帳とかにねちょっと入れるための、毎回こういうの入ってますね、ペンです。はい、それでこれで最後ですかね。ザザン、はい、セロテープ入れって感じか、テープのなんかこう土台ですね。うん、あんまりうちにあってもかさばるだけで使わなそうですけどね。テープディスペンサーって感じですか。はい、あ、テープ入ってないですね。テープ入ってないんだ。そうか、ますますねこれもらってもって感じですけどね。はい、これで以上ですね。テープディスペンサーいくらするんですかね、ちょっと値段を書いてないんですけれども、はい、ということで以上です。まあなんかね、それなりに良かったんじゃないですかね。ちょっと種類が少なくなった気がしますけど。はい、以上です。ご視聴ありがとうございました。